扉が閉まります。ご乗車ありがとうございます。この電車は八尾南行きです。次は阿部野出口は右側に変わります。 The next station is Abeno, station number T28. 大阪土産の塩昆布マイコンの甲原へお越しの方は次でお降りください。交通局では定期券ご利用の方におすすめ利用額割引バイスタイルなどピタパ割引サービスが充実。大阪ピタパなど便利でお得なピタパカードをご利用ください。阿部の右側の扉が開きます。ご注意ください。扉が閉まります。ご注意ください。次は海の里です。出口は右側です。 The next station is Uminosato, station number T29. 5号出口より南へ約100メートル。マイホームの方マイホームの方が右側で進入をしましたら次でお降りください。海の里右側の扉が開きます。ご注意ください。扉が閉まります。ご注意ください。ご乗車ありがとうございます。この電車は八尾南行きです。次は田辺です。出口は右側です。 The next station is Tanabe, station number T30. 大阪土産の塩昆布マイコンの甲原へお越しの方は次でお降りください。
注意ください。扉が閉まります。ご注意ください。次は駒沢中野です。出口は右側です。 The next station is Komagawa Nakano. Station number T31. お客様にお願いします。座席はできるだけ譲り合っておかけください。また、お年寄りや体の不自由な方などに座席をお譲りくださいますようご協力をお願いします。日帰り白内障手術コンタクトレンズ処方の藤本眼科へお越しの方は次でお降りください。駒沢中野右側の扉が開きます。ご注意ください。扉が閉まります。ご注意ください。出口は右側です。 The next station is Hirano. Station number T32.扉が閉まります。ご注意ください。次は喜連売張です。出口は右側です。 The next station is T31. Station number T33. 日帰り白内障手術緑内障診療の眼科
閉まります。ご乗車ありがとうございます。この電車は八尾南行きです。次は出口は右側です。The next station is Neto, station number T34. 医療法人寺西訪問会長吉総合病院にお越しの方は次でお降りください。右側の扉が開きます。ご注意ください。扉が閉まります。ご注意ください。The next station is Nakahara, station number T35. 「
ご乗車ありがとうございました。終点山南に到着です。お出口続きまして右側です。車内にお忘れ物ございませんようご注意ください。地下鉄台湾線ご利用いただきましてありがとうございました。